パラバニ湖は、ジョージアのサムズヘジャバヘティ州東部にある火山湖、アブルサム山地とジャバヘティ山地の間にある、ジャバヘティ高原に位置している。パラバニ湖の湖水面は、海抜2073メートルの高さにあり、湖面積は37.5平方キロメートル、流域面積は234平方キロメートルで、ある。 最大水深は3.3メートル平均水深は2.2メートルである。湖水量は9100万立方メートルである。10月から11月の期間は水位が最も低くなり、5月から6月の期間は水位が最も高くなる。冬季は湖面が氷結し、厚さ47から73センチメートルの氷に覆われる。パラバニコにはシャオリ川、 サバドスツカイル川、ロディオノブスキスツカリン川の水が流入している。これらの川の水は、雪解け水や雨、流出した地下水が元となっている。パラバニ湖の南部からは、パラバニ川が流れ出ている。この川は、パラバニ湖の西方でムテュクバリ川に合流し、最終的にはカスピ海まで注いでいる。パラバニ湖は、釣りの人気スポットでとなっている。ありがとうございます。